くりした。実際に観測された震度の情報です。23時8。カメラが大きく揺れているのがわかります。画面右上のニュースセンターの看板が徐々に揺れています。そして棚から物が落ちるなど、そして物が散乱している様子も確認できます。非常に大きい揺れを感じました。先ほど午後11時8分ごろ。やろうやろう。地震発生時の TBC 本社内の様子です。ガタガタと非常に大きな物音を立てながら、机の上にあるものは床に散乱するといった状況です。TBC 情報センターに書かれた椎間板も非常に左右に大きく揺れています。こちらは震度5弱を観測した仙台市太白区の地震発生時の様子です。マグニチュード 7.1 の地震が発生しました。こちらは仙台駅前の現在の様子です。情報カメラを見てみますと、揺れは現在は確認できません。そして停電などの情報入ってきていません。しかし非常に強い地震でした。大きな地震の後には同じ程度あるいはそれを上回る地震が発生する恐れがあります。Nossa. Oh. Wow, ha? Tagal ah.